だからまあフランス料理とかイタリア料理って言えば、そのこの材料でフランス料理を作りなさいっていうだけが台本であって、炒めるか煮るかはやってみなきゃ分かんないっていうか、炒めてダメだったらそれを煮ちゃってもいいわけで、メニューですね。メニューで どんな内容になるかはやってみなきゃ分かんない。なるほど。でも普通の脚本って言えば、これをこうしてこう炒めて、これを温めて、このなんていうんだ、ブイヨンを使ってとかいうふうにできてるわけでね。俺の場合そういうの一切調味料がないんで、やりだしたらそこで調味料を考える。でもフランス料理には違いないっていう。